不幸くんの第1話感想原作未読です。はい、こんなザ・ BL 漫画みたいな内容久々に見ました。BL というものに初めて出会ったあの頃に一気に戻った感覚です。冴えない凡人かそれ以下の不幸タイプの主人公かっこうけが自分より図体でかくてスペックも高い男かっこ攻めになぜか気に入られて、あわわー、俺これからどうなっちゃうのーと慌てふためくという展開。最近のだとチェリマホみたいな。BL に限らず少女漫画でもありがちですよね。こういうのって今後の展開も大体予想できるけど、その予想通りに話が進んでいく気持ち良さもあって面白いんですよね。そうそうこれこれ、これ真剣ゼミで見たところだ、みたいな快感。今後の展開を予想します。前8話らしいので、第2、3話でコウタも篠宮に振り回されるうちに、あれ、なんで俺ドキドキしてんだ、と次第に篠宮のことを好きになっていくけど、もともとはコウタが篠宮の幸福気質を利用するために近づき勘違いから始まった交際だったから、コウタは自分の罪の意識に苛まれ自己嫌悪に陥り、きっと後半5から7話あたりで、俺はお前にふさわしい男じゃない、と一旦別れ話を切り出す、もしくは行方をくらますみたいになりそう。すごいわ、めちゃくちゃアニに想像できるわ。コウタ役の曽田陽介さん、演技もモノローグも顔芸もめっちゃうまいですね。予想が当たるかどうかが楽しみです。ではでは高評価、チャンネル登録お願いします。ご視聴ありがとうございました。